あとはね、君が長時間お留守番でいない時も、僕は少し寂しい気持ちになるんだ。いつ帰ってくるのかなって、窓の外をぼんやり眺めたり、玄関でじっと待っていたりすることもあるんだよ。僕は君との時間が大好きだから、君がいない時間はちょっぴり心細いんだ。動物病院に行く時も、知らない匂いや音、見慣れない人たちに囲まれて、触られることに、とっても緊張しちゃうんだ。予防接種や健康チェックは必要なことだと分かっていても、どうしても不安を感じてしまうんだ。僕たち猫は繊細な動物だから、少しの変化や不慣れな状況でも敏感に感じ取ってしまうんだね。